はい、こんにちは、116インズです。先日絶対に破られないような記録に焦点を当てて動画を作ってみたところ、ありがたいことに思いのほか反響をいただきましたので第2弾を作ってみました。大谷選手の活躍に代表されるように、昨年2021年の MLB では様々な記録が誕生しましたが、このような記録の数々は MLB の長い歴史の中で毎年いろんなものが誕生してきました。その中にはこの記録はもう今後破られることはないだろうなと思われるものも多数ありまして、今回も1シーズンで記録されたものに限定していくつか、まあ相変わらず定番のものが多いかもしれませんがピックアップしてみました。それでは早速見ていきましょう。はい、まず一つ目はレギュラーシーズン165試合出場ですね。これを達成したのは1962年、当時ドジャースでプレーしていたモーリー・ウィルス。 MLB のレギュラーシーズンは1962年以降、両リーグともにイレギュラーな事象がない限りは原則として162試合制となったので、普通にフルシーズン出ただけでは達成不可能なこの記録。ウィルスはこの年史上初の100盗塁、さらには NL MVP にも輝き、ドジャース不動のショートのレギュラーとしてシーズン通して大活躍しました。しかし162試合終わった時点で、ドジャースとジャイアンツが NL 首位同率で並んだため、リーグ優勝を決めるためのレギュラーシーズン扱いの優勝決定戦が2戦先勝方式で行われ、この全試合にウィルスが出場したことでシーズン165試合出場の記録が誕生しました。地区制に移行した現在は162試合終了時点で同率で並んだとしても、いかなるシナリオでもタイブレイクで4試合以上戦うことは想定されないので、シーズンの試合数自体が増えない限りウィルスのこの記録は安泰でしょう。2つ目はシーズン62セーブ。これを達成したのは2008年、当時エンゼルスでプレーしていたケイロッドことフランシスコ・ロドリゲスですね。ロドリゲスは MLB の歴史上でただ一人シーズン60セーブ以上を達成したことのあるクローザーです。そもそもケイロッドの記録を上回るためには最低でも63試合には登板する必要があり、かつそれと同等のセーブ機会も必要なので、まあリリーフの重要度が増している現在でも達成は難しいんじゃないかと。シーズンで60回以上のセーブ機会があったピッチャーもこの年のケイロッドを含めて歴史上たった3人しかいませんしね。エンゼルスは2008年シーズン100勝をマークし地区優勝も果たしていますが、得点数はリーグ10位と攻撃陣だけ見ればむしろ下位にもかかわらず、チームとしてこれだけの成功を収めることができた背景には、僅差のゲームでも投手陣がしっかり相手を抑え込みリードを保ったまま最後はケイロッドがビシッと締めてくれていたからという部分もあったんでしょうね。はい、3つ目はシーズン67犠打。これを達成したのは1917年、インディアンスでプレーしていたレイ・チャップマン。チャップマンは試合中のデッドボールが原因で亡くなってしまった選手としても有名ですが、現役時代はバントの上手い選手としてもよく知られ、1917年に記録したこの67犠打の記録は未だ破られていません。この年の打席数の実に1割近くをチャップマンは送りバントに捧げ、チームプレーに徹した勲章のような記録ですが、今ではセイバーメトリクスの普及で送りバントの価値が急落し、チーム全体でも1年間で当時のチャップマンほどバントをすることもなくなってしまったので、まあこれも破られることはないでしょうね。ちなみに MLB とは関係ないですが、 NPB では2001年にヤクルトの宮本慎也選手がチャップマンと同じくシーズン67犠打を達成していて、こちらも NPB 記録となっています。4つ目はシーズン191打点。達成したのは1930年カブスでプレーしていたハック・ウィルソン。カブスに移籍したのをきっかけにリーグ屈指の打者に成長したウィルソンの1930年シーズンは今でも伝説となっていまして、155試合で打率3割5分6厘、ホームラン56本、OPS は11割7分7厘、4月を除いて毎月打点数が試合数を上回るという勝負強さで打点を積み上げ、その勢いはシーズンが進むごとに増しました。一番意味不明なのは8月で30試合で53打点、1試合平均2打点に近いって一体どういうことなのかという感じで、後半戦77試合で32ホーマー109打点と、これがシーズン成績ですと言われてもおかしくない成績を並べました。打点数はホームラン数の3倍以上だと見栄えが良いと主張する方も世の中にはいらっしゃるようですが、56ホーマーでもご満足いただける大変見栄えの良い打点数となっているのも個人的にはポイントが高い。最近では1999年のマニー・ラミレスがシーズン165打点記録した例もありますが、まあこれが今ウィルソンの記録に近づける限界な気がしますね。はい、5つ目は QS 率 96%。達成したのは1994年ブレイブスのグレッグ・マダックス。 MLB の歴史の中でもその精密機械ぶりは際立つピッチャーで、コントロールの良さを生かして効率よく長いイニングを投げることにも長け、1988年から14年連続で200投球回以上を達成。投球内容もズバ抜けており、1994年は16勝、防御率 1.56 で満票で3年連続のサイ・ヤング賞に輝いた年となります。この年のマダックスは25先発で10完投し、202回も消化したのがまず今見るととんでもない
ないことをやってのけているんですが、これに加えて異次元の安定感を誇り、25先発すべてで6イニング以上を投げ、クオリティスタート24回、規定投球回に到達した先発メインの選手の中では史上最高のシーズン QS 率 96% を記録しました。今や先発投手の平均イニング数はどんどん減少し、マダックスのように毎試合6回以上投げるピッチャーは貴重ですからね。 QS 率 96% の壁は相当高いんじゃないかと。94年のマダックスは最終的にストライキでシーズンが途中で打ち切りとなってしまったのが残念でなりませんが、現代の先発投手としては史上最高クラスのシーズンを送ったのは間違いないでしょう。6つ目は56試合連続ヒット。達成したのは1941年ヤンキースのジョー・ディマジオ。こちらの記録はかなり有名な記録かと思いますが、ディマジオは5月15日から7月16日までの56試合ちょうど2ヶ月間ヒットを打ち続け、この間の打率は4割9厘。そもそもメジャーレベルで毎日ヒットを打ち続けるハードルは相当高いですし、それを2ヶ月間も続けるなんてね。たまに長めの連続ヒット記録が出てくると、ディマジオの記録が必ずと言っていいほど紹介されますが、かのイチロー選手もメジャーでは最長27試合連続ヒット止まりでしたので、この27試合連続ヒットをもう1回やってようやくディマジオの記録目前というところと考えると恐ろしい。もともととてつもなく困難な記録であった上に、近年はヒットよりも長打を狙う姿勢が主流となってしまったので、その壁の高さはこれまで以上かもしれません。はい、そして最後は番外編的な感じになりますが、悪い意味で破れない記録もご紹介してみようかと思います。1930年レス・スイートランドが記録したシーズン防御率 7.71。 防御率7点台ぐらいたまに見るじゃんと思われるかもしれませんが、規定投球回到達しての成績です。この年のスイートランドは167回を投げて自責点143、 WHAP はあと少しで大台の2に到達しそうな 1.98、 被打率3割7分3厘で、 AP 通信の記者ヒュー・フラートには NL の打者たちのいとこと皮肉られるありさま、チーム全体の防御率も 6.71 と、もはや投手陣崩壊という言葉でも表現しきれない状況だったからこそ、スイートランドが規定投球回まで投げることができたとも言えそうですが、まあ、この防御率で今規定投球回までチャンスを与えられるということはよっぽどの有望株でもないでしょうね。ということで今回は7つ挙げてみましたが、まあ感想は前回と同じでしょう。やっぱりこれ破るの普通に無理でしょう。まだ可能性があるとしたらケイロットの62セーブですが、現状彼以外1人たりとも60セーブにすら到達していないことを考えると、これもアンタッチャブルに近い記録になっていくんじゃないかなというふうには思いますね。今回は絶対破れない記録第2弾としてお届けしてきましたが、いつかまた第3弾も作ってみようかなと思いますので、皆様の感想なども引き続きコメントでお聞かせいただけると幸いです。ということで今回の動画は以上としたいと思います。今後もですね、MLBに関する動画を上げていきますので、興味のある方はぜひチャンネル登録していただけると幸いです。それではご視聴ありがとうございました。